やなチャンネルご視聴ありがとうございます。本日ご紹介しますのはちょうどウルトラマン、第7弾からこちらのウルトラマンアグルですね。そして拡張パースセットを使った、こちらのジョイントも両方とも見ていただきます。僕はこちらウルトラマンアグル V2 でございます。目の光り方がすごくいいですよね。綺麗な本当目をしてます。カラータイマーもいい感じです。こう今光を当てながら撮影してますけどね、本当にこの光を目とカラータイマーがいい感じで返してくれてますね。もう本当にいい感じの当たり方してます。ちなみにオフになるとこんな感じの写りになりますんでね、やっぱし目とカラータイマーが光ってないとウルトラマンがちょっと生きた感じに見えないんで、光った形にしていきたいと思います。どうですか、手首ポーズ、手首パーツがねこう構えてる感じのものありますんで、構えた感じのアグルのドイツ見ていただきましょう。カラータイマーがやたら光を返してくれるんですごい綺麗に、光っております。構えた感じのポーズでございますが、こういう風にね、また怪獣を対戦させてませんけど、対戦させた時にもなかなかいい構えを持った感じになります。キックですけどこのぐらいの足の角度上がりますね。全く台座なしで、単独ですごくバランスのいいキックのポーズが取らすことができました。こういう角度が結構かっこいいと思います。いかがでしょう。最後に、ね、拡張パースセットを使ってアグリストリーム、こちらの、光線を出しているポーズを取ってみました。先っちょがどうしても限界ありますから、こういう感じのポーズが一番いいんじゃないでしょうかね。あんまり先っちょを見せないでちょっと皆さんに見ていただいておりますが、こんな感じのポーズを撮ってみました。本当ね、まあしょうがないけどね、しょうがないんですけど、こうやっぱ先っちょできるで僕は見せたくないなと思ってやりました。ウルトラマンアグル V2 見ていただきました。V1 なんかとね、比べてもいいんですけど、ちょっと別動画でそれを撮りたかったので、今回は、V2 のみに、そして拡張パーツを使ったそういう感じの動画を今日は見ていただきました。もしよろしければチャンネル登録、高評価、コメントなどいただけたらよろしくお願いいたします。最後にですね、やっぱりウルトラマンなんで、走行シーンを流しながら終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。